今日は久しぶりに日本のマーケットに、ジャパニーズマーケット、日夜に行こうと思ってて、ずいぶん街はね、こういうふうにいろいろゴミが落ちたりして、汚いですね。あまり綺麗じゃないです。この辺りもホームレスの人たちがパラパラといますね。これから嵐になるみたくて、空は曇り空ですね。私の車はあまり今綺麗な状態じゃないんで、ちょっとガラスも曇ってるかもしれないです。I heard that it's gonna rain or it's gonna be a storm. The storm is coming. So I haven't been to Japanese market for a while, so I'm going to shop for some food. もうすぐね、ソテルという通りにたどり着きまして、そこにある虹屋に行きます。これはね、外でコロナで外でダイニングするようにこういうテントがね作られてますね。今は中に入ってもいいんでしょうけどね、そういう感じでロサンゼルスのレストランはこうこのコロナ禍をしのいできましたね。はい、まあそんなわけで、まあすごい勢いで勇気を車に待たせてたんで、5分ぐらいでパパパッとお買い物来まして、全部で 99.14 ドルでしたね。まあ、日本円にして、1万1000円とか1万1500円ぐらいかな。あまり値段も確認せずにお金払ってきちゃいましたけど、まあそんな感じですね。こちらはやっぱり日本食は輸入品なんで高いです。さて今ね、お買い物を終えたんで、 Just finished shopping some Japanese kind of food Japanese food I'm going to drop one package at a nearby UPS drop point. And I'm gonna go home and put everything in the fridge. And going for a walk for Yuki. Okay. 買ったものをすべて冷蔵庫に入れてね、お散歩に行きます。その前に一箇所だけ郵便を落とす仕事があるので、それを UPS のドロップポイントに落としていきたいと思います。ちょっと走ったらね、ABS ライトがつきましたね。よくあることなんですけど、オーバーヒートなのかよくわかんないんですけど、私の車古いんでね、いろいろそういういろいろある状況で運転しています。いつかは完全な点検をしないといけないと思います。はい、まあそういう風にね、橋の下はねホームレスの方が暮らしやすいのでね。 Yuki is very very curiousYuki is very curious and good. ゆうちゃんいい子よ。とってもいい子。My partner. My life partner ね。かけがえのないライフパートナーです。私手作りの wreath です。It's my handmade.、I got a few things, few parts, and I made it by myself. Yeah.そしてね、トナカイくんにもずっとこの子はここにいるんですけど、あ、ちょっと電池がなくなってきてるから、トナカイくんにもね電気つけてるんですけど、ちょっと電池が切れてます。リチャージできるバッテリーなんでね、リチャージブルバッテリー、 I have to yeah charge this battery I guess. It's still kind of you know bright outside though.